今日の上野動物園。他俩的脚力那种感觉还，娃带着小家伙在叫，两个人刚才使力不够，两个人终わっちゃった。还有一只吗？これちゃんね、プール入ってるね。よくあちらあちら。学习一下这个脚。全然違う。あれが開かないとダメだから、あっち行ったり来たり。ずっと俺やってんだって、お花で。あ、そうなんだ。花でも仲良しして。あ、本当だ。じゃあもうそろそろだね。あ、本当だ。女の人。フィルムから来たって人。あ、そう、あの人。そうなんだ。女子に悪いけど。どっちでもいいよ。私もいい。大丈夫。向那儿直奔。
两就剩一个小。那还玩过山车呢。いや出てきたの。先に出てきたの。ね、そうだね。ちょっとそこまで気に変わらせて。ほら牛久のところに見えるやつを持ってるね。こればっかり持ってる。ね。真吃树叶。大山的智慧像小孩3岁一样。这也是小狗眼。像要看，其他看什么？吃起来就好。这一头像吗？两头那个。还在哪里啊？没出来吧？哦，这是。玩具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 。耶。哦，这是小象。这头小象，小象就吃草的。没有。小象皮。在那玩，你看，它不怎么吃在玩。是母象的。它吃一点就扔了。对，真的。为什么小象是有象牙的？因为大象的象牙被割了。是吗？我猜的。好呢。看见了没有？看见小象吗？没有。它在这儿，在这儿看见小象屁股。那还叫小啊？多大呢？刚才这一看看，好不容易来看看。我看过了，小象。你看它就开始吃草。那是小的。那能看出来吗？我吃的好皮啊！皮的，也是不一米。이거 넣는 줄 알고大象也来吃这里草了，它把小象那个草给卷起来了。上海大象的其中菠萝我听过。上海大象那里喂，15块钱喂一喂，我就喂了一次。哎呦，干嘛？拿回去。だからあれ象たちは妊娠期間って何ヶ月ですかいや、種付けしてからや。ある。
哎呀，2台大象。对，2点8点。